19年度から道徳教育資料集ともに歩むを活用し、郷土を愛する心の育成に取り組まれております。しかし、その間となる中学校においては、郷土教育が薄いように思います。そこで、私は中学校でも郷土を愛する心を育てる教育をより充実させることで、小学校、中学校、高等学校が連続し、一貫した道徳教育の充実が図れると考え、中学校、高等学校で系統性があり、子どもたちの心に訴える副読本などの資料を作成し、郷土教育をさらに推進することを提案しますが、県として中学校における郷土愛の醸成のために、どのように取り組まれるのか、教育省に伺います。次に、都市計画道路、石毛駅中沼線の整備見通しについてであります。都市計画道路、石毛駅中沼線は、鬼怒川により分断されている常総市の旧石毛町を東西に連絡し、地域住民の生活を支える重要な路線であります。現在の石毛橋は、昭和4年に仮設されたものであり、先の東日本大震災による破損が激しく、現在通行止めとなっております。その結果、多くの車両が下流の石毛大橋を迂回せざるを得ず、周辺道路において渋滞が発生しており、新しい橋梁の一日も早い開通が望まれます。また、この新しい橋梁の開始後には、歩道が狭く、幅員も狭い石毛駅前交差点から県道八原筑西線との交差点までの商店街区間においても、交通量の増加が見込まれることから、継続した整備が必要であると考えます。ついては、現在、工事を進めている県道八原筑西線との交差点から西側区間の共用開始の見通しの石毛駅前交差点から商店街が立ち並ぶ区間の今後の整備見通しを土木部長に伺います。以上で質問は終わりますが、震災復興は心の復興からであります。県民の皆さんの心が前向きになるような答弁を改めて申し上げ、私の質問を終わります。ご清聴ありがとうございました。